天気予報です日本付近には明日から今シーズン一番の寒気が流れ込みます日本海側は広い範囲で雪となり特に北陸で大雪となる恐れがありますでは今日の予報です西日本と東日本の日本海側は所々で雨が降るでしょう太平洋側も次第に雲が増え夜は関東など一部でにわか雨がありそうです北海道は雪の降るところが多いでしょう週間予報です 明日から木曜日は日本海側を中心に雪や風が強まるでしょう太平洋側も名古屋や大阪などで雪の降る時間がありそうです天気予報でした